それではアイリスメイトキさんよろしくお願いいたします。会場の皆さんこんにちは。この22回目のヤート生をもちまして私たちが卒業することになります。まあ入学もあれば卒業もある、私たちにはそれがまあ卒業という言葉が一番似合うかなと思って、今年一応今年年内は活躍します。いろんなところに顔を出すつもりです。来年からはこう、まあ、お目にかかることないと思いますけれども、今日はそういう気持ちもいっぱい込めてなんですけど、関わってくださった方に本当にありがとうございます。心から本当感謝いたします。で今日は長持ち、まあ、長持ちで私は旅立ちます。なんか卒業と長持ちとは合わないかもしれないけど、とにかく精一杯頑張ります。よろしくお願いいたします。ライン、カモン。
ありがとうございます。